さあボール奪ったその島津からか、うん、もう一度出て藤村ボランチ、いいボールですね。そして島津、はい、シュートっていった。うそうですね、打ちますね。ここは徳重です。フレイレが今度は逆サイドへ長いボール、いいボールですよ。マイクマー落としてワンタッチで名倉です。さあ前に要求している富樫だ。名倉がまだ一人で行く。シュートを打つかクロスか、ゴールラインを割ります。さあここはゴール前シュートっていった。うーん、ゴール右側加藤ですね。そうですね、マイク前縦に送った。このボールはルアンが奪った。前が空いている、打っていった、ルアン決まった。長崎先制、前半の39分。自身今シーズン6点目。素晴らしいシュートでしたよね。山根、中2対2ですね。さあどうする、山根がドリブル切れ込んでシュートかクロスか、ゴールのわずか左側でした。山根選手いい仕掛けでしたね。ボールがまだ浮いている。ホドルフォ、ゴール前は決まったか、これはオフサイド、オフサイド、決まっていません。いや主審が副審のところに行きますね。そうですね、どうですかね、判定は覆るかどうか。ゴールですかね。金沢のゴールが認められました。そうですね、1対1の同点です。大石選手ですかね、まあ、この後ですよね。はい、この選手がセンターとここ、最後足を出したのは金沢大石です。庄司選手が残ってたというような判断だったんですかね。長崎玉田が受けて、いい狙いですね。拾いが奪って山根、さあ前が空いた、シュートは右、ゴール右側、山根です。まだボールは長崎が保持、磯村が前に行く、縦に送って玉田のところはシュート打てるか、足かかったか、 PK、 磯村倒された。磯村の仕掛けが生んだ PK です。今シーズンまだ得点はありません磯村。さあ自分で奪った勝利をもぎ取るこの徳永雄平のためにも決められるか。決まった、右上、長崎勝ち越し、笑顔の手倉森監督、そしてもちろん磯村も笑顔、2対11点をリードしました。2018年4月の28日J2 新潟時代の山口戦以来967日ぶりのゴールが決まった磯村。さあ間もなく手元の時計で後半アディショナルタイム目安の4分を回ります。長崎はこのまま逃げ切りたいところ、勝利を手にすることができるか。まだ長崎キープ、新里、さあボールが出た、シュートは最後玉田が流し込んだ、決まった決まった、ベテランの玉田が決めた、長崎3点目、手倉森監督に送る3点目。どうですかね、玉田選手されましたかね、最後秋野選手のゴールですかね。あ、そうですかね、秋野ですかね、最後おそらく玉田選手は触れなかったかなというので秋野選手が喜んでると思うんですけどね。これがもし秋野であるとすれば、
秋野は今シーズン初のゴールということになりますし、2017年の湘南時代以来1156日ぶりのゴールとなりますが、ここですよね、果たしてどうなのか。玉田選手触ってないですね。触ってないように見えますね。秋野選手のゴールですかね。さあ、すでにゲームは終わっています。3-1、長崎が勝利ということで締めくくりました。2020年のラストゲーム、長崎2試合ぶりの白星です。勝ち点をちょうど80としました。